転び、どうした？取れてなかった、転んだの。もう何回こ油断すんなよ。くそ、取れてなかった、すいません。はい、行きますよ。うん、足くじいた？ちょっとくじいた。え、大丈夫？だから足場悪くなるからね、こっからって言ったじゃん。え、大丈夫？大丈夫だよ、動いてるの。山頂まで行けなくない？大丈夫？あなた払った瞬間なんか枝でピーン飛んでったって。マジで本当に足場悪いから気をつけてよ。したうちも何回かグリって言ってるからね、ここで。こういうの、こういうのが落ちてんだよ。これ、これ、こういうのがいっぱい落ちてんだよ。そうだね。うん、よかった。はあ、知らんぞ、明日動けなくなるぞ、これ。まったく気をつけてよ、本当に。そう、だから転ぶんだったら映してる時にしてよ。映ってないんだよ。まあまだここは道いい方だ。もうちょっと上行くとえらいことになるからね。うん、振り向いちゃダメだよ、絶対に。うん、まさか突っこけるとはな。ちょっと気をつけてよ、その辺ゴロゴロしてるからね。大丈夫？ほら、なんかやばい。今のやばかったじゃん。今グリって言ってたぞ、足。ここに車止めるっていう案もあったんだけど、パンクするよなと思って、ここまで登るのに。うん、やっぱ足気にしてんじゃん。ん？あ、脂肪を？ん？頑張れ。頑張れ。あの、体力奪うようなことしないの。登ってんだから、山登ってんだから、体力奪うような行動しないの。そう、焦げたりとかしないの。焦げるなら映ってる時にして。あの、思いっきり足グリって言ってたもんな。映ってなかったけど大丈夫か、本当に。意外に足首柔らかいのか、ね、なんか普通に歩いてっから足首普通柔らかいのかなと思って。つか、あの、落ち葉で石隠れてるから、もうちょっとゆっくり行った方がいいよ。穴ぼっか行ってる時あっからね、落ち葉で。なんか言ってるけど聞こえない。ペースが速いんだよ。ペースが速いの。いやいやいや、早い方が転んだ時の衝撃激しいだろ。そう、あと右側ちょっと崩れてるから気をつけてね。違う、落ちるっつうの。こっから走んなってるからね。ほらほら、崖みたいになってるでしょ。え？橋桁だよ、それ。うん、違うと思うけど、多分あの崖で崩れたから補強したんだろ、これ。なるほど。だからほんな、ほら、こんなになってんじゃん。岩間町って昔の合併する前の地名だぞ、これ。うん。休みますか、少し。いや、もうちょっと上行ったら。はい、うん、落石してんな。結構来てるよ、ほら、ここ。ね。あれが、あれがさ、うん、これだろ。そうだね。うん、結構来てんな。ちょっと最近地震あったからな。ああ、連続してるね。うん、でまた昨日の夜だけ、今朝、ね、夜中かな、大学の方でまた地震、大きな地震あったんでしょ。それは寝てたからわからん。朝見たよ。わからん。黄色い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 。俺はもみじ狩りするならもみじ。いや、もうちょっと綺麗な景色がいい。
もみじ狩り食うんでしょ。美味しく食べました。ご飯やってんのか。一緒にやるぞ。あ、今日に何だ、生々しい声やるの。今日に何、何がどうするのだったの。ちょっとしんどい。じゃ休憩しなさいよ。ほらもうちょっとなんだよ。あ、そうなの。もうちょっと、よそよそしておじいちゃん。もうちょっとなんだよ。もうちょっとの分かったから、休憩で食べて大事。休憩するんだったらちゃんとしたポイントみたいなところで休憩したいじゃん。体大事だって言ってみろよ。え、滝の音聞こえない。まだ先か。あ、川があるんで、それはあの首洗い滝の水だね。首洗い。うん、あそこ行く。首洗いってまさかその昔の言った時代。いや、だって城跡で罪人首切ってそこで洗ったんだろ。やっぱりそういうこと。晒し首するのに。やっぱりそういうこと。そういうことでしょ。あのすごく、うん、あの遠回しに行ったけど切れてくれたんだね。うん、綺麗に洗って綺麗に並べたんじゃない。でなんか声が入るんじゃないの。ん、声が入るんじゃないの、そういうところって。いや別に、だって心霊スポットじゃないもんここ。じゃなくてさ、やっぱりね、入ったことはない。入ったことはないけど、そこにでげえ落石があんな。どっから転がってきたこれ。ほんとね、隕石。あ、この辺か。ほぼ真面目か。真面目なこと考えて。お前ね、なんでもない。はい、土地狂ったモンパイや。いつもだよ。もう転んだからね、転んだからちょっと頭おかしくなっちゃった。頭は今回ピスタチオになってないかな。なってなかったね。思いっきりお尻からこけたから、あ、上手な転び方だね。あれはね、バイク乗ってる時の上手な転び方。お尻から転べば言うほど怪我しない。あたすもんぱいやって歌うんでしょ。もう奪われてるね。誰が。私が。太陽か、私より若いのよ。危ないよ、あんた振り向いたら映っちゃうよ。邪魔に通さないとね。事務所は、おさみちゃん。あ、そうな。お、事務所へ。お、事務所。おさむ組。おさむ組やめろ、お前。お前変だよ、お前。やめろ、お前。そこ絶対使わないよ、使わないよ、だってこれ普通にあの歩ってるところの記録だもん。うん、あ、でも無編集では乗っけちゃうかも。バカだろお前。だって無編集でも、だってそのまま出してんじゃん、うち。そこなんか、なんか小細工できないの。できん。やって。半年後だから無理。なんでよ。今度おさむちゃんも連れてきないよ、もう。やだよ。なんで。まあ、お前やだ。なんで。趣味なの。おさみちゃんの趣味は趣味であるの。あ、そう、うん、そっか、残念だな。よし、私が聞いてた、ね、バカだ。3人揃って150歳とかやりたかった。え、あ、150歳超えてる、超えてる、超えてる。超えないよ。超えてる、超えてる、超えてる。なんでやねん。ほんとほんとほんと超えねえよ。超えるって。なんで。私50でしょ。うん、で145で。なんで分かってんのさ。え、人うちの、ほんとにやめなさいよ、プライベート。ほんとにバカなのに。普通に単純計算したら100。あ、これ車で来てんな、誰か。ほらほらほれ。でもさ、あなたの車はダメだよ。あ、これジープ系だよな。うん、よくんなこんなんだから。だってこの上えらいことになってると道崩れてるしさ。まあでもなんか変な研究施設があるんだけどさ。え、なんかの、うん、わかんない。なんかバイオハザードでもあんのかなって思って。そう、行かなかった。私もしかして主人公になれるやつ。え、どっちかっていうと襲ってくるタイプ。なんだもう、今ペットボトルになりそうになったわ、ほんとに。やんだ、ほんとに。でもそっち行くと遠回りだから行かないけどね。なんだよ。行きたい。いや別にいいけど。あの主人公の名前、女優さんの名前何。え、女優さん
何？女優さんの名前？顔出てんだけど名前が浮かばない。わかんない。アンジェリーナ・ジョリジェ。アンジェリーナ・ジョリジェじゃねえよ。アンジェリーナ・ジョリジョリ。疲れてんのに何言わせてんだって。え？疲れてんのに何言わせてんだって。何？みたいな話ぶり言ったよ、これ。また。なんだ誰女優さんって、バイオハザードの女優さん？ジョリじゃないよあれは。相川金也。本当に謝ってよ。え、亡くなってんの？相川金也は亡くなってるよ。あ、そうなんだ。じゃあ相川翔。相川翔さんじゃない。なんだっけ、じゃあ相川翔。あの、日本人バレ日本人なのかな。あの、もう画面の向こうの皆さんは出てるでしょうね。え？じゃあジョージ・マッケンジー。ああ、もうちょっとだ。チェックポイント、チェックポイントまでもうちょっとだ。ジョじゃないんだよ。何が？女優さんの名前？そう。だからジョージ・マッケンジーで。違う。え？黙ってさ。あれですよ。ジョ。ニラ、ニラ。ミランダカーじゃねえ。ミランダカーでいいんじゃないの？違う違う違う、そんだけ単純な名前じゃないのさ、あの女優。そうだな。ジェイジェイ。わからん。カンニングしていいですか？いや、ダメです。っていうか、もう早く行くよ。カンニングなんかしてるんだったら休憩の時にして。もやもやしてはい。よいしょ。向かってんな、やっぱり。雨降ったから。言ったじゃん。向かってんな。さっき雨降ったから、これ全部。地下水が。いや、だって前来た時もっと川になってたよ。ていうかさ、帰りここ通るんだよ、またね。ここ通るよ。マジか。うん。道迷う、だからこういう石があるから気をつけてよ。帰りの方が一番やるんやな、これ。え、だからこういうところ行って迷う？嫌でしょ？ああ、もう、とりあえずチェックポイントまで持っちゃっつ。チェックポイント。本当はさ、ここ観光地だったわけじゃん。観光地はいいよ、道悪くない？だから、ほら、なんかお日様がさ、降ってない？これ林道でさ、で、あの、案内板とかがあるのよ、奥行くと。ということは、昔は車でここ来れたんだよね。どうってことはそういうことなんじゃないの？ね。まあ、昔って言っても多分昭和30年、40年ぐらいなんだと思うけど。だってこんなボロボロの道おかしいじゃん。で、ここがあれでしょ、沢、あ、違うな、首洗い滝の駐車場でしょ、これ。それか、譲り車線かなんか。なるほど。で、首洗い滝がそこだから、あれ？看板ねえな。あれ？なんで？うちもの登ったことない。まあ半分ぐらい。ああ、ここだよ。ほら。これ。南大城攻防戦、首洗いだけ。こっちにが、あの、滝なんだけど、滝は行き止まりなんだよ。どうする？見に行く？行き止まりなら、ちょっと、ちょうど行っちゃう。あ、そう。